第487回9月30日木曜日救世軍オンライン祈祷会。聖書箴言3章1節2節。我が子よ、私の教えを忘れるな。私の戒めを心に納めよ。そうすれば命の年月、生涯の日々は増し、平和が与えられるであろう。私たち人間は神の息を吹き込まれて生きるものとなりました。創世記2章7節。主なる神は土の塵で人を形作り、その花に命の息を吹き入れられた。人はこうして生きるものとなった。息とは神の霊を意味します。人は神の霊を受けてこそ本来の人としての生き方をすることができます。そしてそのためには神の霊が吹き込まれた聖書の言葉が必要です。テモテの手紙に3章16節。聖書はすべて神の霊の導きのもとに書かれ、人を教え、戒め、誤りを正し、義に導く訓練をする上に有益です。世の中の常識や教えは時代や環境によって変化しますが、永遠に変わらない神の言葉によって平和に生きることができます。共に祈りましょう。今週の祈り。1、聖書の言葉によって光り輝くことができますように。2、コロナの感染や後遺症で苦しんでいる人が癒されますように。3、人身取引の被害者が癒され支えられますように。命の息を吹き込んでくださる神様、あなたを信じるときに、あなたの命によって生きることのできる豊かな恵みをありがとうございます。何が起こっても、あなたに従うときに平和が与えられることをありがとうございます。神様、どうぞコロナの問題で苦しんでおられるお一人お一人を今支えてください。後遺症で苦しんでいる人、どうぞあなたが守ってください。病気と戦っている人、その一人一人の上に神様の豊かな恵みがありますように。私たち一人一人にあなたの輝きを与えてください。私たちが語るときにあなたのことを語ることができますように。あなたがいつでもどこでも共におられるということを全存在を通して証しすることができますように導いてください。今日接する人を心から愛することができますように、イエス様によってお祈りいたします。アメン。